りと申します。ガウサルと呼んでください。生年月日は1999年の10月の13日です。バングラデシュ出身です。バングラデシュのチャパイナバブゴンチ県から来ました。私は大学を卒業しました。科目はマネジメントです。日本語は英語合格して、今は N4 と N3 勉強しています。私はホテルも働けるし、コンピューターも使えるし、それに車も運転します。私の調査は何事にも一生懸命頑張ります。私の趣味はバドミントンと旅行することです。好きな食べ物はご飯と牛肉です。これからお世話になります。どうぞよろしくお願いいたします。